買いに来た。どこまで書いたんだっけ。結局分からなくなってもうた。さっき配信始めてから1時間が経ってなかったらしい。あともうちょっと遅めに配信しとけばよかった。ちょっと早く配信しすぎたもうちょっと開ければよかった。いやおかえり時32分から配信してたから、あと5分したら1回ちょっと更新した方がいいかもしれない。やってもうてんだよ。ちょっといないと思うけど勝手にカキカキしてくわ。多分ガジニキまで書いたんだよね。ガジニキまで多分だけど、お父さんポケモン GO のあれポケモンリストラしなきゃいけないからパソコン見ながらやんなきゃいけない作業だからっていなくなっちゃった。プリンくれよって。今日雨じゃん。全然いいあげる。本当にもう超あげる。なんだっけ、ガジニキまで書いたの。もうね字がまた汚い。そしてクレヨンボロボロに、なんかすごいボロボロ。クレヨンボロボロ。ガジニキまで書いたの。そう、クククさんだよ。なんかこのルームぐらいしか居座ってないらしいよ。超嬉しいっていう個人的な喜びが現れました。かつてない露出演どうしたって。なんかね、これホワイトデーのイベントの人にはこれやろうってね、密かに決めていたっていう。初頭どっかに書いてよ。ごめん、嘘だ。ごめん、まだ書いてない。でも初頭も書く予定だからよろしく。次どうしよう。次に大きいのがね、もうすでにちっちゃいハートっていうもうペン変えなきゃダメだなこれ。よし、今度こそ細いペン。66、りょうちゃんからちっちゃくなる。りょうちゃんごめんな。クリアのせいボロボロなんだけど。りょうちゃん私が配信なくなるとあれなんでしょう、配信切るんでしょう。待って、字カスカスなんだけど。私さ、持ってるペンどれもカスカスなんですけど、どうしよう。かつてないぐらい iPhone が近い。困ったな。これちっちゃい。課金ゼロのあれが貢献してるわけないだろうって。貢献ランキング入ってる。ホワイトでゆるくやったからあんま投げなくてもね、上位に行けちゃったから三好奈緒さん、ナッキーか。誰かと思った。67、まだりょうちゃんランキング何位か書いてなかった。でもクククさんも何位か書いてたわ。66ぽい。言ってくれてた。トールさんどうも。ホワイトデーイベント貢献者の名前をただ書いているだけの配信です。67位ナッキーって。いやー、次どうしよう。何に書こう。このよくわかんない王冠にしよう。ナッキーからのうさぎちゃんいいじゃん。これね、王冠1個しかないんだよ。特別感出ますな。68位うさぎちゃん。どうしよう。うさぎでも書いとく。細いペンだからね、そんなにブサイクにならないうさぎが書けたはずモンさん手綺麗やね。待って手見えてんのか。マジでやっぱもう袖伸ばしてくわ。ちょっとよし、完璧だ。からの誰だっけ。68からの次どうしよう。風船に書くか星に書くか。どっちの方がレート高そうゴミのような質問。レート高い方。いやほらカースト制じゃん。王冠1でダメだよ。だって見て、でかいじゃん。でかさが違うもん。でかさによるのかっていうどうしようかな。そんな恥ずかしがなくても、でもね、メディアへの露出やっちゃったみたいな。メディアとは最後何人なんの。ティッシュの切れ端とかになんのって、ね、最後もね割とこんな、もうほとんどこんな、残りのカスもこんな、残りのカスとか言っちゃったじゃん。ほらこんな。また来よう。ちょっと何が100円までちょっと飽きたわって、見てらんねえよって、AKB のあれじゃないんだからって。姉ちゃんだ。おすちょっとね、待って、どうしよう。風船の方がいいよね。やっぱ風船の方がレート高そうだもん。じゃあ PPP さん。誰 PPP さん。69位の PPP っていつも名前 PPP なのかな。なんかね、ちょいちょい絶対こいついつもこの名前じゃないでしょみたいな人がいるの。ちょっとね、ほんとやめてほしいわ。訴えるよ。次が待って、マウンドレインテンっていうのがいいんだけど、どういうこと。レインテンに切ってって私さっき来なかった。
待って、レインテンって2人いるの？偽物？どっち？わかんない。マンドレインテンっていうの2人いんだけど、残りの数残りが確保しろって待って、本当にレインテンのなりすましさっきいたのかな？レインテンでだって福枠持ってないよね。どういうことだい？わかんない。どうしよう。もう一回レインテンって書いていいのかな？いっか。マンボウちっちゃいレインテンからのブーちゃん71。ブーちゃんそんなに来てないよねブーちゃん豚、松木にいつも豚やろうって言われては怒っちゃうブーちゃんじゃないですか。豚も書いてた。70位がなりすましやろ。そっちが偽物？誰だろう。でも温泉マーク入ってんの？さっきの方温泉マーク入ってなかったの。何が違うんだろう。72みーちゃんだ。みーちゃんといえばパンダのイメージが。でもパンダ描けないからな。初頭が言ってた絵描ける人はなんだっけ、頭がいいみたいな。絵描けないからバカだわ。やばい、パンダじゃないものね。手見せがもうちょっと無理だ。もうさっきのトールさんのご指摘マンでもうちょっと無理になった。もう手の露出無理ですって。もうルベート膝でいいでしょ、膝って。今メディキュット入ってるから膝もクソもないんですけど、72ででん。あれみーちゃん書いた73位だ。73位か。73位トッシーさん。すごいね、トッシーって名前ね。なんか意味はないんだけど、とりあえずハート書いとくわ。余裕があったから余裕があった腕を見せてく。腕ね、細い本当に。で70脇腹だって。腕と腕の間に今ここに iPhone あるからすっごい邪魔悪口脇腹って気づいたらいるよね。脇腹さんほんとあの人独特すぎて気になり度高い本当に。でからの75位、出た月乃ちゃんサイドなのに月乃ちゃん配信しないからよくうちのルームに来るトヨさんじゃないですか。あいつ何なんだよっていう悪口トヨパンダ書いとけばいいか。パンダ書けないんだよな。だからなんでこの短時間かパンダ2匹も書かなきゃいけないんだよ。しかも書きづらい。もういいよこれね。すごい不細工になっちゃった。もういいか。もう風船もラスト最後だ。脇腹は見せるじゃん。脇腹さんって人、脇腹さんって人、ラムニーマジか。さっきの何だっけ、ルムニー最近機嫌悪いんだよ。なんかわかんないけど、わかんない。なんでだ。76位ニワトリだ。ニワトリにき顔文字だけでいいからいいね。ほら見えるかわかんない。ニワトリパンダちょっとほんと勘弁してニワトリなら見せられる。やっぱそのついでにパンダ見えちゃうんじゃない？ピントが合わない。フォーカス合えよ本当に。ちょっとポンコツiPhone のポンコツ累計10。じゃあもうルムニー説濃厚ですな。よいしょ。じゃあさっきの累計貢献は何位だったんだろうな。じゃあ次ハートにしてくか。ハート覚悟しとけよ。ハートっていうか星にしよう。星どこ？落ちた。リボンが。なんだっけ、どこまで書いたんだっけ。ニワトリで次鴨川だ。鴨川77位鴨川。ハート使いたくないか星にしよう細いハートやなって。細いハート見えてる。いやこれ風船なの一応。どこだっけ。あれ待って、また77鴨川で。そうだよ77。あれカモって自撮り図だっけ。だってた。鳥でいいのか普通に。鴨川。次なる星を出てこい。78出た。ヒロシニキ。いつもなんかポジティブヒロシニキじゃないですか。英語の先生って言うんだけど、外国兄貴出てきた時に特に助けてはくれまいのですねって思いながらいつも見ております。ででんって。おはようございます。久しぶりです。キャンビーさんお久々です。
とホワイトデーイベントでお世話になった人たちの名前を書くだけの回。トラちゃん絶対いない。トラちゃん多忙なイメージある。トラちゃんなんかガチイベ中かなんかに知った人来てくれるようになって、来た時は必ず参集してくれるっていう優しい兄貴。でもプロフィール画像を見たら超いかつくて笑ってしまった。どこまで書いた？トラちゃんからの80円。オーシャンだよ、オーシャン。夜更かし兄貴だよね、オーシャンって確か。でからの81。もうなんかさ、いや存在がよくわかんない。レビューしづらい人になってきた。だんだんやばい、積んできた。ロベート言われた通り逆からやった方がよかったかもしれない。タカさんらしいです。タカさんらしいです。82。陽介出た。ジメッちゃんのルームのとこの人じゃん。割と煽るくせについてくれる陽介にき、しかし82である。まあ、接近した人だしねって。おしし来た時必ずなんかどういつもなんか3周嘘かもしれないけどでも割と3周投げてくれるイメージだった。次風速2期じゃん。風速2期だから青いイメージピッタじゃん。ピッタちょうど青風速88キロ。どんな名前だよ。ペンギン描く余裕ないかもしれない。ペンギン描く余裕ないな。まあいっか。バーとな、そうショコルじゃないけどね。別にショコルじゃないんだけど、いつも来て集めてくるっていつも。ジュジュだ。次ジュジュ行きの誕生日だったからね、おめでとうってしといた。ジョジョって、もうジョジュもハートだわ。メキシコ。順位書くの忘れた。愛が溢れてしまった。風俗日記の方も順位書くの忘れた。陽介日記は書いたんだ。うわーダメだ、喉乾いた。お腹ギルギルなりそう。ねえ、字かわいいって。あれ、片栗粉お久々です。誕生日開始って。誕生日ね、トップシークレットだから、ジュジュの誕生日。ここだけの話。48位がジュジュでぷいって。で、43位が風俗日記。なんか風俗ってて風俗に聞こえるの何なんだろうね。すごい悪口になって85位だ。これもあれ、さっき85位書いてないや。ゆうとく日記。いやでもね、最近聞いて林ゆうとくって人いるじゃん。結構前から。あの人ワンチャン女の人なんじゃないかって思ってる。気のせいかな。80位台なって。88位が不足ね。そう思った。88位不足日記だったの。初頭87位だよ豪快レッドさんが86位。豪快レッドって書き方がやばいマジで。まあいいか。待って、どう見ても足りないんだけど。待って、紙が足りない。なんで。いや、鼻かくなよって振りかな。87位。仕方ない、初頭って書くか。ほら、初頭だよ。からの88位がね無比日記。無比日記ってすごいね。なんか夏お世話になるあれみたい感じだった。ちょっとよく見てちょっと見て、ちゃんと見て。これ花だから花ってどうやって書くの？ニンニク花わかんない。くじゃないから87位の順ってからのあれ88書いたね今で。ハッカ日記ではなくハッカ日記ね。ハッカーメのハッカ。89位ハッカってなんかスースーしそう。すごいね。無理からのスースーするハッカって。次羊くん。ファイナンスのくせに全然あいつ働いてないぞって。嘘。あれ多分しっぽちゃんガチ指してたからだから。羊くんなんか特に羊かけないしな。どうしよう、いいや
めんどくさかった。で次テイルさんって書いてある。タイミングに来た91。タイミングに来て書いとこう。タイミングに来ほい。次リボンになった。リボン1個だけあるんだよね。見えるリボン。オトさんだ。いつもなんかにっこり顔文字とだるま1個投げをしていくからなんだろう、にっこり顔文字書いてた。裏に字書いて、裏に字書いてないよ別に。メイトでも変えて。翡翠くんあったあった。じゃあ目書いといた。なんかどう見てもさ紙が足りない。あれ全部数えたはずなのにどこだ。マジンコマジマジ全然ない。待って私数数えたよ。あ入ってる。そんなことない。こんな細切れに何が書けるの。絶対足りないんだけど。絶対足りないマン出た。やばいどうしよう。90？ 今どこまで、待って字書いてなかった。どこまで読んだ。あれわかんなくなった。おとさん書いてないのか。92。待ってなくない待っていない子なんだけどどうしよう。いない多分ない。落ちそうだからちょっとまとめとくわ。うわ足りない。待って何も書いてない紙出てきた。こいつらかクソ。やばい書く順番間違えた。やばいやってもうた。もうモブが下の方のモブが上位に来てしまう。どうしよう。この展開を避けたかった。やってもうた。裏に傷マークって、いやちょっとやばいんだけど、モブがでかくなる疑惑が出てきた。どうしよう。以下もモブでかくしようホセタンと待って、あと何が足りないんだろう。吹き出しってね、吹き出しあれだよ。さっきガジニキとかでさクククさんあたり止まったじゃん。これを多分私が間違ったやっちまった。出たよ。アさん出てきた。これがラムニーなんだっけ。ちょっと待ってや。33。あれやばい間違えたペン。もういっか。マジか。じゃあ吹き出し探せば書いてないやつあるってこと。めっちゃ探してる。容量悪い子だなほんと。待ってハート出てきた。やばいハート出てきた。これに書こうこれに書こう。ちょっとどこまで書いたんだっけ。どこまで書いた。次干せたんだよね確か。93位干せたね。干せたん100位とか視聴行くとねパチパチパチしてくるから、ちょっとパチパチパチしとく。でもちっちゃいのさすがにもうないんだよね。じゃあ最後2人吹き出しにするよ。100円の週画日記とリライフ日記。じゃあこのカスでいくわ。このカスでカスでよこれおまけの花やぞこれ。じゃあ肌見してくれって。やめるよ。どんな壁だよ。いやちょっと待ってね。くそーやらかしたわ。どこ行ったんだろう。後で出てくるの知ってるよどうせ。カスにかけるってかけるかな。風船に5つのね。そうする。そっか天才じゃん。この吹き出しに書けばいいのか。読めると天才だな。さすがだわ。アルゼンチン兄貴やばいわ。どいたどこまで書いたんだっけ。ホセタン書いたから、じゃあカワちゃん、ヤンキーちゃん、AK さん、サミオさんとイシュくん、リライフ日記、週刊日記も全員1個に書こう。それ無理か。さすがに無理か。じゃあ書くわ。とりあえず書くわ。94位がカワちゃんね。カワちゃん。95位がヤンキーちゃん。自称ちゃんちゃんしたやつは下の方なので。96位ちょっと AK さん課金中で有名らしいから太字にしとこう。威厳放っとこう。歩いて AK さんからの97位がサミオさんらしい。あれさってどう書くんだ。
あれわかんない。絶対字の書き方が違う。サミヨアスカさん。もうここまで来るとほとんど絡みないっていうね。からの、あともうちょうどいい感じ。98位が、誰だっけ？石くん。あれ？間違えた。やばい。裏に書こう。石くんからの99位が、リライフニキ。リライフニキ2位の公演してたイメージだったのにな。で、100位、カッパの週が。地味にね、週が2期温泉入ってるから押せるわ。終わったー、書いたー、疲れた。風船に5つの名前書いたよ。5つじゃないけど。マーサマ寝てる。正し日記通報したんだ。正し日記通報するのに最近ハマってる。名前見つけた瞬間にいかにすごいスピードで通報していくか。いや書いた。100人名前書きました。ちょっと100位かすまんな、はっはっはって感じで、ちょっとこれをデスノートに貼っつけないと。もうその作業はさすがに移さなくていいよね。めんどくさく。ほらこれが代々うちにしか伝わらないデスノートやぞ。デスノート可愛いノート買った後ってな。待って、なんか風船落ちてきたんだけど。エースさんが落ちてきた。お疲れちゃん。いやーもうねすごいよ。なんかこのノートの一番初めね、なんかやばい。さーってあんま見したくない。すごいよ。すごいどうでもいいことばっか書いてあるよ。パさんって人いるじゃん。多分どっかでもよく触ってるのかな。何かとどっかの貢献ランキングとかになりがちなパさん。あの人カウント3しかやらないとかさ、今多分違うんだけど、すごいどうでもいいことばっか書いてある。なんかブーちゃんだったらヤッホーって初めにつけてくる人とか、パさん中目黒のヒデみたいな名前にしてた人、今捨てるの？捨てない何をとか、オガーニキとか、オタクディスメモ雪月花さんめんどくさいとか書いてあると思う。多分どっかに雪月花さんはクセモンみたいな。中目黒さん出たでしょその人。はい、ほままるさんお初ですって。どうしたんですか。ほままるさんも名前とくんとに書きましたよ。探すのめんどくさいよねこれ。多分もうどこに何があるかわからないメール。風船多分どっかにね気持ち探せば。でもほらいた。ほらモロニケってあと中国人来た時にもうまんじゅうって言いたかったから、もしタファーバオズってピーン振って書いといたり、あとはあれだよ、誰だっけ、ザッキーって覚えてる？ザッキー自称向井治にのさ、料理ができてランニングが好きで塩顔でナブナの里に一緒に行こうって言ってた三重に住んでるあの人、その人の情報をブワーって書いたりとか、ストーカーみたいな感じだった。嫌いだけど嫌いな相手は知らなきゃダメだと思って。これから歯医者なんよ怖いよって。歯医者私好きだからもういくらでも削ってどうぞって感じ。あとなんだろう、片栗粉のこと書いてある。さっきちょろっと出てきた字かわいいとか言ってもういないかもしれないけど、ゆりやけ塩男子のあれ本名栗山とかいうどうでもいいこととか書いてる。あとあれだよ、ダグラスのさ友達のエピソードなんだっけ、ツッチーのエピソードとか書いてある。なんだっけ寺だよ、寺にツッチー呼んで干からびた人参をお尻に突っ込んで取ったらめっちゃ下痢をしたとかいう話どこから片栗粉なんやろと思ってた。栗山から来たんだよ多分。なんでだろう、わかんないけど片栗粉本名メモってんのいやーなんかでも他にいるかな。本田選手カズくんなのとかもそれも書いて。あとあれだよ、中村氏に教えてもらったワイボさんの読み方だったり、あれなんだろう他、宮地とかめっちゃ書いてある。
名字はじめ何かと自分からの情報多いなと思って書いてた。いやー、あとあれだ、ヒカルの誕生日の時に描いた絵もそのノートに書いてあるっていうね。白紙に描けよって感じなんだけどさ。あとはアバターにしたいペンギンの絵とか、あとその日種とか、なんかもう後半に行くともう完全に誰が種を投げたか、誰がカウントしたか、誰が初めまして、誰がアバターもらいに来たかとかしか書いてなくて、正直。あとその日やばい人ランキングとかたまにつける。いや今日はこいつやばかったなとか、なんかそういうのが書いてある。ひたすらカウントとかも全部書いてる。全部50ポイントになるしね。やっぱカウントも種もね、ポイントには変わりねえってことで書いてる。地味な作業だよな。いやでも地味な作業好きマンだから、やっぱり賢い小屋で褒められた。ポジキャンだ。いやこのノートにでも貼るってなるとさ、だいぶでかいしノート使うけど、ノートまだ余ってるしいいかな。そしたらだってね、2つ目いけばいいんだし。待って、すぐ風船のとこ丸くない？これ絶対紙買った方がいい。色紙なりなんなり。でも色紙1枚じゃ絶対これ収まんないじゃん。こういうことでしょ、要は。だってこういうことなんでしょって。しかも順位順で貼るとにしたらさ、もうめんどくさいからもる。こういうことした方がいいの。こういうこと。やばい、センターたまたまだからな、カメラしいるからとか考えないで、今手元になんか近くにあったやつ置いてるだけなんだけど、なんかこういうことした方がいいのかな。なんかこっちの方が見栄え的には埋まってて絶対的に可愛いと思う。いや色可愛くね、ほんと。もう青系とか嫌だわと思って買ったから、もうマジで買うの最悪って。なんか今落ちた。誰かが落ちた不穏。待って、どっかに行った。まあ、一回後で拾おう。やばってたまたまなんか分かってる。だってね、やばい、マルコニキが落ちてた。もう大丈夫かな、多分拾った。いやー、あとはあれだね、散った花たちでね、こいつらどっかにペッて。本当にこれ買いたくなかったの、青いから。けどホワイトデーだから仕方ないと思って買った。またやるかもしれないじゃん。その時にさ、ピンク買う可能性あるじゃん。でそれで今回もピンク買ったら被るなと思って、なんかワンチャン先のことを考えた上でこの色を買ってしまった。なんかめっちゃ誰か種投げてるよね、さっきから。外からめっちゃ書いてて、何初配信って気まぐれジョージさんがやってきた。あれ待って、誰って言っちゃった。次回を見越してって、そう、次回を見越して上でっていう。いやー、41位誰だったんだろう。41位なんだっけ、名前。点の人、貢献ランキングのとこからその人のプロフィールに飛べればいいのにね。累計のランキングじゃなくて、あれなんだっけ、累計のところだったらさいけんのにな。さすがやね。誰ってなんやって、気まぐれジョージさん、はじめまして。全然何回か来たことあるやん、バーローって話。わかんない。ギター弾く人？私が知ってるジョージはギターを弾く。私の知ってるジョージってまずやばい。バーローって言った今。バーロー言ったわ。ちょっと今地方した。完全に。ちょっと今脱力感ですごい今。ちょっと死んだ。100位も名前変えた。久々になんかクレヨンなんか使って疲れたよ。いやー、デルタ持ってこよう。完成なんかしばくぞ。よいしょ。ドン。ほら、顔出しだよ。可愛いですね、非常に。近い。いい感じ。顔出しだよ。我が家ルームのかわゆきマスコットドルトン大先生やぞ。おしゃれくんはってちょっとアバター作った時の一番初めにドルトンを
トレースみたいな感じにした写真の時のドルトンがめちゃめちゃ可愛いんだけど、その時にドルトンがつけてたアクセサリーがそれだったから、もう一回つけたらなんか確かに可愛く見える。意外と毛深いなっていやでも馬が好きなのかなんかさっき書いてあったよね、どっかに。あ、書いてはないのか。いや書いてるかもわからない。まあそういうの好きでしょっていうざっくりのあれ。試し書きのやつ捨てるか。ほい。ゴミ箱に入んなかった。外れた。あ、珍しく、そうそのドルトン写真がもともとあって、写真から縁取って書いたやつ。やばい、朝ごはん上がってきた。なんか最近気づいたんだけどさ、上がりすぎじゃない？私てか更新していい？更新しよう。ちょっと待って、マジで上がってきた。唐揚げ揚げって感じ。本当にちょっとカプリコしか上がってこないと思ってたんだけど、カプリコじゃなくて違う。カプリコまだ今日食べてない。唐揚げありがとう。お前かー、お前だったのかー。はぐれもんにき、何そのプロフィール、どうしちゃったの？唐揚げ食うたんって。宮Gのルームに私書いたじゃん。唐揚げって。よし、更新しよう。気まぐれジョージが誰か分かったところで。えいやー、